皆さん世界を見るときに相当いい加減に見てません？犬や猫が喋んないっていうのを、犬や猫はバカだからって以上終わり。犬や猫に自分がやってることを説明できない自分の方が相当バカなんじゃないか。私は別に猫と暮らしてるつもりはないんですけど、うちに帰ると猫がいるんですね。それでもう本当に邪魔で、今朝も4時ですよ、朝起こすんですね。どうやって起こすかって、ベッドに寝てるとドーンと乗っかる。で、何かっていうと餌をよこせっていう話ですから、寒いのに起きて餌やって寝直す。で、寝直して朝起きて一応ね、食事して、で、さて、パソコンでもつけて少し仕事しようかと行くと、僕のパソコン用の椅子にちゃんともう寝てる。なんてかわかんないけど、それでまた夜になってベッドで寝ようかと思って行くと、ベッドの上でも先に寝てます。ですから、なんかわかんないけど、多分私の行動パターン知ってて先回りしてるっていう感じまでしてくるんですね。で、好きなものは何かって女房がお茶を教えてるんですけど、週に一度皆さんが集まってくる。そうすると2回やるんですけど、お茶の時とお香をやる時だ。お香の方が明らかに好きで必ず参加します。で、お茶も最近は参加するらしくてですね、とことこ入ってくるんですね、みんながいるところに。それで真ん中でとてーと横になって、まあご存知と思いますね、こうっていうのはすぐ人が注目するところに来るんですね。だからうちで昔の前に飼っていた猫はテレビの取材が来て、結局最終的にその比較的広い部屋で撮影やった最後に、でいろいろ打ち合わせしてるんですけど、いざ撮ろうってハッと気がつくと猫が真ん中にいるんです、やっぱり。それは飼ってる人も気づいたと思うんですけど、なんか人の視線が集まるところっていうのをちゃんと計算してるとしか思えないですね。まあ例えば今ですと寒いからお客さん来てソファーにみんなそれぞれ羽織を置いたりオーバーを置いたりなんかする。そうするとそこへ猫が来てお客さんのオーバーの上寝るんですよね、またこれが。で、大体よくみんなで言ってるんですけど、一番高いオーバーの上に寝るんですね。分かって、そのいい悪いは猫に聞いた方が早いみたいな。で、やっぱり居心地がいいっていうか、その気持ちがいいのは分かってるんだろうと。で、そういう点で動物飼って面白いのは、その好みが非常にはっきりしてるっていうことですね。で、お茶、ただのお茶の会よりはお香の方がいいと。なんでお香がいいのかってよく分かんないんですけど、やっぱり匂いがいいんだろうと思うんですよ。人間がいい匂いだと思うのは動物も決して嫌じゃないんだ。それでもう一つは、その人が集まってくると、なんだなんだって、やっぱり猫もそれなりに好奇心があって、それで来るんですね。私、ずっと猫飼ってまして、別に私が飼ってるわけじゃないんで、子供の頃は姉が猫が好きで、いつもうちに猫がいたんです。で、死ぬとまたどっかからもらってきて飼うもんですから。で、一番印象に残ってるのは、ある時、いなくてですね、朝になったら、近所の人が呼びに来てね、お寺の屋根の上で、裏がお寺だったんですけど、猫が、折れなくなってるんですよ。お宅の猫じゃないですか。僕高校生ぐらいだったんですけど、行ったんです。見に、当然すぐ裏ですから。お寺の本堂の屋根って、こうでかいでしょ。でも、子猫ですから、当時、折れられない間違いなく、怖くて。それで、ここに見物人が2、3人いてですね、猫だ、猫だって。でも、この中に私混じってですね、呼んだ。しょうがないから。なんとですね、これが落ちてきましたよ。それで分かったんですけど、相当頼りにされてるってこと。だからちゃんと区別がついてるってこと。だって、見物人何人かいるのに、そっちに降りていかないんですから。で、取り付いてきました。そういう目に遭うとですね、やっぱり動物って可愛いなと思いますね。ちゃんと信用して、身内だと思ってんだなっていうことが分かるんです。で、それは、ね、猫っていうのは、どのくらい分かってるのかって疑いがありますから、いつも。そうでしょ。誰が来たって愛想よかって言ってね。まあ嫌な、そう嫌がる猫もいて、飼い方によるんだと思いますけど、よその人が来ると必ずいなくなるっていうのもいますけど、うちの猫はそういう飼い方してないんで、誰が来ても平気っていう。で、よく思うんですよ、その、昔から思うのは、猫ってどのくらい分かってるのか、世界をどういうふうに見てるのかって、これ分かりませんね、本当に。まあ大体そうやって外から想像する。
で、だんだんそんなことを考えてるうちに、前に何度かお話したんですけど、もう最近もそうに違いないと思ってることがあって、人と動物が一番違うのはどこかって話をこの学会でもよくする。で、それはもう端的に言ってもう同じってことに尽きるだろうと思いますね。つまり同じって何が何だか分かんないと思うんですけど、初めて聞く方は、人間っていうのは物を同じにする癖があります。で、同じってどういうことかっていう、同じじゃないのは何か違うってことですね。最近私虫の絵描いてるんですけど、昆虫の絵描いてね、こんなことあるんです。もともと解剖の出身ですから、形見の好きですから、ゾウムシの口なんですけどね、こんなの誰も関心ないと思うんですけど、毛が生えてるんですよ、口のところに。こういうの描いてるんですよ、絵にしてるわけですよ、ね、丁寧に描いてる、何時間もかけて。ある日ね、見ててふっと気がつく、口の周りにいっぱい毛生えてるなってことはもう描いてるんですけどね、あっと思う。ここの毛とこの毛は種類が違うって気がつく。生えてる場所も違うし、初め気がつかないとね。だ、それで今まで描いた絵を見ると同じ毛だと思ってるんですよ、ね、そうすると絵を見た瞬間に分かるのは、その同じ毛だと思ってた時に描いた絵は分かってないなっていうのがすぐ分かるんですよ。違いが分かるってそういうことなんですよね。違いが分かった瞬間にパッと区別がつくようになります。だ、例えば虫の分類っていうのをやってると、皆さんが見てどうせ同じ虫じゃない、要するに虫じゃないのとか言うんですけど、そうじゃないんですよ。見えてくるとどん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 違いが見えてくる。で、同じ虫でもこうやって見てると毛ですら違うってのがあるんですよ。違うことは、私は実はもっと小さいこのゾウムシの口を電子顕微鏡で見てて、で、分かってるんですよ。でも、もう少し大きい方を普通の実体顕微鏡で見て意識してないんですよ、その違いを。で、意識してないで描くと似たような毛を長いのと短いのがあるよなとか、そういうふうにしてただ描いてるんですが、違う毛だと思った瞬間にちゃんと絵が違ってくる。で、言いたいのは、皆さん世界を見るときに相当いい加減に見てません？ね、だからコマーシャルにあったでしょ、違いのわかる男って、ね、あれって相当意味深でですね、いつもあれ不思議だったでしょ。だってあれネスカフェの広告でしょ。ネスカフェってインスタントコーヒーですから、お湯入れたらどこでも同じコーヒー飲めるわけじゃないですか。それなんで違いが分かる男なんですか、あれ飲んでるやつが。皮肉でしょ、あれ一種ので、相当高級なコマーシャルじゃないかなと思ってたんですよ。でもそれを質問する人いないよね。それはなぜかって言ったら、皆さんおそらく違うとか違わないとか同じだとかいうことをあまり気にしない生活をしてるんですよね。せいぜいやるときは値段が違うとかね、安売りの方がいいとか、ブランド品だとか、それでよく偽物買って騙されてるわけでしょ。だから、その違いっていうのは非常に同じというのと違って、これ基本的なんですね。で、違いを担っているのは、私の意見では感覚だという、変なこと言うんですけどね、感覚は違う違うって言うんですよ。そうじゃありません。だってグルメとか言ってるけど、食べて美味しいとかまずいとか言ってるじゃないですか。まずいとは言いませんけど、大体美味しいとしか言わないけど、ね、それ感覚でしょ。明るさもそうで、これちょっと明るさ変えたらすぐ分かるんですけど、みんな気がつきますよ。どうして気がつくかっていうと、違うからでしょ。違わないときは明るさなんてあんまり気にしてないと思う。で、匂いがするっていうのはどういうことかって言ったら、何を意味してるかって言ったら、それまでその匂いがなかったってことを意味してるんですよ。だから違いを意味するんですよ、感覚は。そうすると動物はそれ全部よく持ってるってわかるでしょ。動物は違いがよくわかってますよね。で、前に飼ってた猫はいつも言うんですけど、羊羹好きだったんですよ。で、虎の洋館よくやってたんですけど、僕ある時本郷を東大で行ったんですから、藤村っていうね、漱石に出てくるような老舗があって、そこの洋館があってきたから食べると思って出したら食べないですよね、こう。なんと虎の洋館しか食わないってことが分かったんですよ。だから好みがあるんですよ、そういう同じ洋館でも何か知らないけど、それ虎の洋館じゃないかな。で、それをエッセイに書いたら、トレアを引退した、営業を引退した方から羊羹を送ってくれました。墓前に捧げてください。その猫がまたね、
何の話を思い出したかって簡単に死んだんで、命日が簡単なんですよ。で、庭に墓がありますから、で、なんで庭に墓があるかってね、墓石がちゃんとあるんですよ。どうした墓石があるかっていうと、うちはお寺の境内なんです。それで女房が花をなんか植えようと思って地面を掘るとですね、鎌倉時代からのあれですから坊さんの墓だと思うんですけど、五輪の塔のかけらがいっぱい出てくるんですよ。庭を掘ると墓石が出てくるから、女房がそれを脇に植えといたんですけど、猫が死んだのはいい機会に、それをそのまま積んで猫の墓にしたんですから、だんだん大きくなる、そっちの猫の墓は。もうそれはで違うってことは、結局感覚の量分ですよね。そうすると同じっていうのは感覚から一段上に行くわけです。そうでしょ。見てこれとこれは同じ種類の虫だな、蝶々なら蝶々ってわけでしょ。蜂とは違う、で蝶は蝶として同じにする、これは感覚よりちょっと一つ上ですよね。で、この同じにするって能力が何を生み出したかっていうと、私は言葉だっていう。言葉を同じにするっていう能力がないとできません。これはお茶であってコーヒーじゃないでしょ。コーヒーと茶は違う。だけど、お茶は全部どんなお茶でもお茶としてまとめるじゃないですか。その時違いを無視してますでしょ。違いを無視するってことは動物に本当にできんのかって。かなり大変なんじゃないか、体は。っていう気がする。で、彼らは違いだけ分かる、極端に言うと。違いは分かるんですが、同じはあんまり分かんない。同じが分かんないと何ができないかというと、言葉ができないと。それは絶対納得してないと思うんですけどね。だから、その犬の例でよく申し上げる。つまり、犬も言葉を理解しない。ね、そうすると犬好きの人がしばしば文句を言います。うちの犬は家族の誰が呼んでも、名前呼んでも走ってくるから、自分の名前ぐらい分かってますよと反論される。どうでしょう。私はまた再反論するんで。いや、犬は家族のそれぞれが自分を別の名前で呼んでると思ってると思いますよ。それどうしてたか分かりますか。家族の声の高さは全部違うからです。耳の構造を考えると分かるはずなんですが、内耳っていうのは結局共鳴器官なんですよ。鼓膜から伝わってきた音が耳の中の内耳の中の膜を振動させるんですが、同じ高さの音ですと内耳のその膜の同じ部分が振動するはずなんです。そうすると皆さん自分の体の中なんですから、同じところが振動したなっていうことが一番わかりやすいはずで、したがってそれを何度も音聞いてりゃ、同じ高さの音っていうのはいつも同じところが振動するから、同じ高さの音だとわかるはずなんですね。そこが一番面白いのは、人間は普通それがわからないということなんです。どういうことかっていうと、それをだから絶対音感がないっていう、人間が全然その能力がないかってとんでもないんで、小さい時から楽器の訓練を受けた人は大抵絶対音感があるんですね。だからカラスが鳴いたらすぐにピアノを習ってる子だったら、今のカラスの鳴き声はここだよってピアノで合わせられるんですよ。で、これは音楽教育が普及したからって発生した能力ではないんですよ。それは間違いないと思います。なぜなら歴史にもちゃんとそういうことが書いてあるから。でどういうことかって、例えば江戸時代ですと取り寄せの名人っていうのが知られてるんです。取り寄せの名人って何するかっていうと、草笛を作ってピーピー吹いてると鳥が寄ってくるんです。これデタラメに取り寄せてるんじゃないと思うんですよ。ある鳥の鳴き声と同じ高さの音を草笛で作ればその鳥が来るんですよ。でそれができるためには皆さんじゃダメなんで、そう、絶対音感がないと、鳥の鳴き、あの鳥の鳴き声って今自分が吹いてるこの草笛の音は同じ高さだなってことはわかる。ですよね。で、今まできちんと調べられた限り、動物は全て絶対音感なんです。そうでないのは人だけなんですよ。だから皆さん方、人の常識で考えるから、だから白っていうのを白って呼んでりゃ、同じ白だろうと思ってますけど、
純粋に音として取り出すと同じ白じゃないんですよ、皆さん言ってる白は。だから私が犬猫の耳をしてますとですね、脳みそを含めて多分皆さん方一人一人が違うことを言ってると思ってると思うんですよ。でしょ、高さが違っちゃってます。で、感覚が優先ですから、まず感覚から入るわけですから脳みそに。そうすると感覚のところで高さが違うでしょってバンと決めると、あとは違う音ですからね、これ。そうすると、お前は白だよっていくらい聞かせても、高い声で白って教えたのと低い声で白って教えたんじゃ、今は違う白だと思ってますから。面白いでしょ？だから、僕絶対音感のある人って調査したら面白いなと思ってて、これね、なんでそういうことになるかっていうことですけど、もうこれでお別れだと思うんですけど、これ私が比較的低い声で喋る方が、女性が高い声で喋る方が日本が日本語です。そうでしょ？それになれるためには、多分絶対音感を残しておくと不利ですよね。お父さんとお母さん違う言葉喋ってるよってんじゃ話になるでしょ。そうすると我々は音の高さを無視する、つまり感覚の違いを無視するということを始めます。それで死という音は死という音で、ロという音はロという音だとこう言うわけでしょ、うん、じゃあ皆さんに伺いたいんですけど、死ってどういう音で、ロってどういう音か犬や猫に説明できます？いや、その本気で考えてみてください。えらい難しいです、これ。人間だってそれは簡単にはできてないっていうのは、東京だったら下町行きあるでしょ。うちのところ、おじおば日本橋でしたから、いとこが何人もいましたけど、そこ行くとですね、今日どこ行くの？日吉狩りとか言ってますよ。それを言うなら潮干狩りじゃないってこっちは思ってますけど、ガンとして日吉狩り。誰と行くの？一人で行くとか言ってますから、人質はどこ違うんですか？きちんと説明できます？だから犬や猫に言葉喋れるっていうためにはね、人という音はこういう音で、人という音はこういう音だってきちんと言えなきゃいけないはずですけど、犬にもかって、あれ猫にもできないでしょ、これ。相当高級ですよ、この。それでしかも物理的にきちんと測れる周波数、つまり音の高さは無視しなきゃ。どんな高さで言っても周波数だろってこうなる。皆さん方毎日毎日普通にやってるから何でもないと思ってるでしょうけど、だって物理的に考えてみると実に不思議なことやってた人間。だからそれを、だから犬や猫が喋んないっていうのを普通どう解釈してるかっていうと、犬や猫はバカだからって以上終わりって思ってると思うんです、大抵の人は。違うんじゃないの、犬や猫に自分がやってることを説明できない自分の方が相当バカなんじゃないかっていう偏見に満ちてるっていうかですね。なんだんなピーチク詳しく人間でしょっちゅうさやずってんだろうかって犬や猫思ってるじゃないの。それ音の高さはみんな違いますからね。それでよく言うんですけど、面白いですよ。だから同じ手能力はおそらく人間の意識に非常に初めて非常に強くついてきた能力と考えると、今言ったようなことが分かってくる。動物は言葉使えない、だから逆に彼らは感覚依存だよ。訓練した犬ならここへ連れてきても、まあ、おとなしく座ってますけど、普通の犬ここへ連れてきたら嫌がりますよね、逃げますよね。なぜかっていうと、全部が違う生き物に見えるからでしょ、おそらく。それを全部彼らは丸めて人っていうふうに見る能力を持ってませんから、一人一人匂いは違うし、大きさ違うし、顔つき違うし、そうするとそれぞれが何するか分かりませんから、こんな危険なとこにいられないって逃げるんじゃないですか、動物って。で、人間はそれを全部丸めて人って見ちゃうから、ね、人ならこういうことはしないだろうとか、ああいうことはするだろうとか、そういう勝手に同じにしてますから。そうすると、まあ、いわば、これだけ知らない人が大勢いても安心しているわけです。